よし、こっちだよ。かっこいいキル取りたいな、ちょっと。ポイポーケー、ハットトリック、おお、かっこいい。相打ちか、いや、いける、一緒だ、かっけー。はい、こんにちは、グリードです。今日はですね、タイタンフォール2をやっていきたいと思います。まあ知ってる人は知ってると思うんですが、そのエイペックスレジェンズの元になったゲームですね。現在タイタンフォール2は普通だとマルチプレイヤーがプレイできない状態なんですけど、あの非公式のモッドを使うとサーバーブラウザでプレイすることができるので、今日はねこちらでやっていきたいと思います。でね、まあ今ね日本時間のまあ17時18時なのでちょっと人数が少ないんだけど、アメリカのゴールデンタイム、その日本時間で言うとお昼とかにやるとかなり人いるんですよ。で、部屋自体サーバーの数的にも164あって、まあお昼とかにやればもう半分より上は結構もう人がいるような状態かな。僕の人生の中でものすごく熱中した FPS といえば COD とヘイローなんですけど、実はね、あのタイタンフォールも入ってるんですよ。タイタンフォール1ってね、あの Xbox でしかリリースされなかったんですよね。当時はね Xbox で COD とヘイローやってたからね、なんか新しいブーストゲーの FPS がXbox に来るってなってちょっと話題になって、発売日から僕ねものすごいハマって、1週間でレベルマックスにしましたね。まあなんかプレマスみたいなレベル上限があったんだけど、その時もう廃人のようにやってました。では懐かしのタイタンフォールやっていきましょうか。よし、ではやっていきましょう。今回使っていく武器はカーだね、カー SMG。 これはエペでもあると思う。グラップル使ってプレイヤー、オッケー、カット。で、このモードはあれだね。タイタンフォールだけど、タイタンがないモードだね。まあ、いわゆるプレイヤー対プレイヤーだけの。せっかくタイタンやってんのにいいのかって感じだけど。よいしょ。よし。いいね。よし、久しぶりのウォールランだからな。ちょっとうまいことできるかわかんないけど。基本的に武器の使用感とか性能はほとんどエペと一緒かもしんない。まあ、一部、変わってたりはするけど。おっ、オーケー。いや、楽しいな、ブースト。久しぶりにやると。オーケー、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 オーケー。ね、この時代は、タイタンが出た後か、COD もブーストになって、ブースト FPS の時代になりましたけど、まあ、今思えば、本当に時代を先取ってたというか、ねえ。今だとあんま考えられないよな。ここまで急に FPS が変化するというか。よしよしよし。いいね。うまくなってくるとね、基本的に地面に足つかないで立ち回りができたりするんだよね。OK? あれは動いてない?ちょ、フィニッシャーしに行っちゃおうかな。あ、あ、やべやべやべ。あー、うまい!わ、ウィングマンだ、ウィングマン。ウォールラン、ウォールラン、どこいるね。腰打ちは OKOKOK。 やっぱこの時代、このタイタンフォールの時代からすげえ腰打ち当たるゲームだな。あれは動いてなさそう。ん、なんか赤点、クレーバー持ってるな。あのクレーバーはなんかスペシャルウェポンじゃなくて普通にスナイパーの枠としてありますからね。 OKOKOK。あ、でもそんなに強くないかな。うん、エペほどウィングは強くない気がしてきた。半分はいかないな、当てても。 OK。 あ、いや強いか。いや決勝入った時やばいね、やっぱダメージが。いや、今後またこういうブーストゲーの FPS は来るのかな。いやね、面白いんだけど、やっぱり正直言って万人受けするかって言われたらそうじゃないんだよな。やっぱり初心者さんにとってはね、 FPS のかなり難しいと思うし、正直。接戦だ。金をもらってるんだ。しっかり戦え。はいはい、分かってますよ。めちゃくちゃアナウンスに煽られるな。そう、アサルトはね、R201 と R101 があるんだよな。オッケー。あ、結構ブレる。あ、でも強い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 。よし。でも今やって思ったけど、エイムアシスト強いな。この時代からエイムアシストやばいかもしれない。いや、強え。ありえないぐらい強い、これ。よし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 。パイロットは
まだこっちいる。あ、じゃあ、あ、待って、クレーバー来た、クレーバー。敵が飛んでるんですもの。当たらんて。ちょ、リードはわずかだ、畳みかけろ。無理。オッケー。よーし、あれ、胴体一発だったっけ。そりゃそうか。ね、別にエペじゃないからな。これで頭だけヘッショですとか言われたらもう無理よね。当てらんないよ。じゃじゃーん、皆さんこれ何かわかるでしょうか。ボルトです。ボルト SMG。見た目結構違うかもな。オッケーオッケー。音も結構違うかも。リロードモーションは似てる。オッケー。アイアーサイトにした方がわかりやすいかな。ほら、ボルトだね。そうそう、僕ね、タイタンフォールのね、ボルトが大好きで、で、だからエペ始めたいよね。あ、エペにもボルト追加されたやんってなって、そっから本格的にエペをね、まあ、配信とかでやるようになったんだけど。やっぱこう、敵が飛び回るから、使いやすさがね、高い武器の方が良かったんだよね。だからボルト。あ、いいね。いや、マジで究極の脳死 FPS だと思う、このゲーム。3連続だ。ほんとね、難しいこと何も考えなくていい。最高だ。よし。あ、こっちだよ。かっこいいキル取りたいな、ちょっと。ダブルキル。ポイポーケー。ハットトリック、ナイス。おー、オーバーキュー。隣いる。5枚目。リードはわずかだ、畳みかけろ。この辺いなかった。おー、腰打ち、嘘。オミスった。そうだね、今ね、使ってるスキルはあれだよ、レイスだよ、レイス。待って、その前に敵しばいてから行くよ。これで2つだ。コク短っ。短いけど一瞬で入れるコク。まあレイスだね、本当に。いや、いいね。あ、ボルト強え、やっぱ。あー、いやー、これね、タイタンフォール次回作来ないかな。どうなんだろうね。なんかもうタイタンフォールを作った人がね、もうスタッフたちがいないとも言われてるから、まあ正直期待はあんまりできないのかもしれないけど、面白えなマジで。だんだん慣れてきた。ダブルキル。オッケー。無敵だな。ここいるね。オッケー、ちょっと通常モードも来ました。タイタンがいる消耗戦だね。いわゆるチームデスマッチ。プレイヤー？オッケー、ワンダウン。これは味方か。さあ、タイタンが戦ってるので、で、基本的にこのモードは、左下のタイタンのゲージを、ボットとかプレイヤーを倒して、貯めて、タイタンを呼ぶ。って感じだね。ほんと、タイタンをいち早く呼べるかどうかが重要になってくる。ワンダウン。これ上にできるな。オッケー、ツーダウン。いい動きだ。これプレイヤー。オッケー、スリーダウン。航空入って、逃げて。オッケー、タイタン呼べるな。バイタンフォール。うわー、あー、かっこいい。僕の機体はローニンかな。機動性は高いけど、走行がめちゃくちゃ薄いってタイプだね。さあ、プレイヤー。オッケー、ワンダウン。武器はショットガンと、さあ、サーベルだ。うわ、待って、敵が多いな、ちょっと。プレイヤー、オッケー。プレイヤーはね、近づいてね、こう張り付いて装甲を壊してこようとするから注意。ああ、もう壊れてる。ちょっと自爆したいな、敵に近づいて。近づいて自爆しよう。イジェクト、イジャー。タイタン溜まったね。敵の目の前で呼んじゃったかもしれないです。ほらほらほら。
バイオットが攻撃。相打ちか。いや、いける。一緒だ。ダメだ、もう体力ないね。自爆。あ、間に合わなかった。よしよし。タイタン待機中にあのシールド出る、ドームシールドね、出るやつにした。さっきからこれ使ってなかったからな。よし、削り裏取って、 OK、 いい削りだよ。いけるかこれ。さっきから全然ダメだね、タイタンが。よしよしよし、いいね、フラットライン。リードを奪え。エペほどブレないからすごい使いやすいぞ。敵タイタン発見。乗り込んで、スモーク出された。よし、行くぞ。いいね、シールド万全。こっちのタイタンも多い。いいよ、グループアップしていこう。おら、いや、おれ。何が起きてるか分かりません。倒した。最高だな、このゲーム。だいぶこっち人数多いから、これは大事にしていきたいね。ボット踏むのも大事。損傷は警備。シールド。いや、ほら、ほら、いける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 。オッケー、自爆か。了解了解。敵タイタンを排除。あ、そうだ。タイタンなんかウルト的なのなかったっけ？これか。よーし、行くぞ。オーバーパワー。じゃれや。ゴリ押しすぎる。まずワンダウン。いや、もう限界か。タイタン。ナイス。まあまあまあ、最初よりはお仕事したんじゃない。多分これ今タイタンやってる人からしたら、ゴリ押しすぎてもうありえねえってなるだろうな、俺今の。残念、敗北か。まあでもかなり楽しめましたね。はい、というわけでお疲れ様でした。今日は久しぶりにタイタンフォール2やっていきましたけど、いや、やっぱり面白いね。カジュアル FPS としては本当に面白いゲームだと思う。まあただね、このブーストゲームっていうのはね、かなり人を選ぶし、難しい人は本当難しいと思うから、今後またタイタンフォール3とかが出るのかって言われたらちょっと難しいのかもしれないけどね。まあたまにこんな風にタイタンフォール2が遊べるのは結構いいと思いますね。まあ楽しかったです。というわけで今日はこの辺で失礼したいと思います。お疲れ様でした。